写真もでっかいのでありがとうございます。あのお構いなしにお構いなだけの失笑急に最近寒くなりましたけど、昨日からね、私あの日頃から冷たい視線で鍛えられてます。気温の変化は大丈夫、体に仕上がってます。今日は月で最後の曲にしようと思ってます、思ったより早くできちゃったんで、本当はもっと喋ろうかと思ったんですけど、あの恥ずかしがり屋でして、そんなに喋ることはできない。また恥ずかしがり屋なんですけど、あの目立ちたがり屋っていうね、めんどくさい性格なんでね。はい、次やってみてください。皆さん知ってるね、ちょっとオーソドックスなルパンサンズですか。
触りしているのか。実はですね、まあ、知ってる方は多分みんないると思うんですけど、ここの、アイドルのジュンチー、お食事作ってくれてるジュンチーとですね、私ユニット組んでたんですよ。時間まだある。時間は無限にあるよ。じゃあね、困った時 の、 ジブリっていうのはね、鉄板なもんです。優しい皆さん、ありがとうございます。いやらしさに包ま、間違えちゃいました。優しさに包まれたらっていう曲。ソロアコギバージョンですか。